一人間いるから気をつけてね。あれ学びじゃない。学びじゃないから気をつけて。え、めっちゃ久しぶりだ。割り込んじゃダメだよ。あ、分かった。スルちゃんの次の次次の次右で、はい、お願いします。何番かな、こっちにします。せーの、じゃん、うん、何番。早い早いね、どう見ても早いね。107番です。3桁90人以上の差がありますね。やった。え、もうこんなの引いたらいつもの言っちゃいますよ、私。だろうなと思った言ってても、いい番号引いたら、あれ、私行くんで、私のあれ行くんですって言ってたんで。あいつまたあれかよってなるかな。ちょっと私は考えたいと思います。これ結構やばいですね。すごい後ろの方、どこでしたっけ。もう8ヶ月経ったら設置も変わってるのかな。おはようございます。お願いします。おはようございます。あ、あったあったあった。どうしようどうしようどうしよう。開いてますよね、これ。あ、やっぱ窓まぎなんだ。うわ、適当に取っちゃった。もういい、いいです。一瞬、ちょっと待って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 、ちょっとこれ場所場所、バラエティコーナーがね、右と左にねあるんですよ。ちょっとこれ迷子になったら右行ったら終わりだからな。ちょっとやばい、見ればよかった。何年この仕事やってるんだってぐらい、ちょっと、ちょっとあれをパチンコか、なんていうんですか、これ間取り図じゃなくて、なんで。あ、はい、お願いします。あ、生き返る、涼しい。あ、埋まってた中央、一大導入の中央をこの時期に1台だけ導入ってなったんで、そうと思ってですけど、待ってたんで、あれ、あ、ここだ、右の奥だ、あってた、転生万代。もうなったら、オキドキ。前回そんなオキドキ強くなかったんだよな。それっても角台1台は当たってる。うん、取るか。ときめきポイントパラダイス12。今日から、そうか、12になったんですよね。そうなんですよ、12です。逆から見たら21になってるような気がするんですけ ど、 21じゃなくて12の方です。新しく始まりました。そう、新しいシーズンが始まったということで、うん、そうですね、もう12まで来ましたか。さすがお化け番組。6年ってことですね。6年、そんなに。ジャンバリの中でも本当に長い歴史のある番組と。すごい、6年か。いや、本当にすごいことなんですけども、12になって、毎回新しいシーズンが始まるとちょっとルールが変わってきているんですよね。だから多分今回もルールが若干変更されてるんじゃないかなと思うんですけども、やっぱり、はいはい。え、誰のこと言ってるんですかね。アイドル、アイドルアイドルでしょ。あ、アイドルだっけ。うちらいい年なんですけど、アイドルって名乗っても大丈夫ですか。大丈夫ですか。あ、会社的にはね、まだまだ頑張るんですね、はい、アイドルという方針で。なんか自らアイドルとはなかなか名乗りにくい。別にアイドル何歳までって世で決まってないですから。そうね、私たちがアイドルと言い張る限りはアイドルっていうことですよね。認めてくれる人が誰一人いなくても、自分たちでアイドルっていうのを発信していけばいいってことですね。ただアイドルポイントって、はい、何ていうの、詳しい内容は。あ、本当ですね、基準は。すごい難しい。すごいちょっとですね、これ。多分そのブタサードすごいなんかあるじゃん、アイドルの種類でもさ、ちょっと萌え系のアイドルもいればさ、なんかちょっとツンツンしたらアイドルもいて、ね、どのタイプがジャストをミートするかわからんけど、好みをまず知らないとですよね。そう。あ、こういう方が推しなんだろうなっていうのを小豚さんと小豚さんのを探っていってポイントをもらっていけばいいと。キュンキュンさせていけばいいってことですね。で、そのアイドルポイントが加わって、
ただ前回までやってましたミニゲームとあとご褒美と罰ゲームかな、それは今回も継続してやるみたい。そうなんだ。なんか私8ヶ月ぶりなんですよ。そうらしくて、今年初初なんだ。結構入れ、なんか私がいた頃と本当だいぶ仕様が変わっててびっくりしてるんですけど、なんか罰ゲーム結構過酷ですよね。なんかね、一瞬で終わる罰ゲームなんだけど、すごい濃厚な時間をその一瞬で過ごせるような、やだな、あの罰ゲーム、ただ今日そのミニゲームでなんかね、ヒールとかやめてくださいみたいな、衣装、そうなんですよ、スニーカー履いてきてって言われて、ぺったんこで来てくださいっていう風に言われてて、何と思って、何するんだろう、何やらされるんだろうっていうのはあるけど、まあ、とりあえず実践、お決まりの、ね、お決まりのこのこれ、これも愛、やっぱ愛なんで、パチスロは愛なんで、そうだよね、取れましたよ、今日もバッチリ。毎回秒で埋まるんですけど、今日も本当ギリギリでしたね。もうギリギリ取れた。中畑浦和店さんで愛を叫ぶためのまたまぎってことね。アイドルだね。そういう稼ぎ方もあるんですね。うん、私はなんかうまいこと何にしたんですか。うまいこと愛を伝えていこうかなと。私は何取ったかな。あ、おきどき。おきどき。もういろいろちょっと埋まっちゃってて、番号100何番だったから。全然候補なかったじゃないですか。朝悩んでた。行くとこ埋まっちゃってて。ダメだったんだ。まあ、最終的におきどき座ったんですけど、おきどきの愛を伝えれたらなと。愛なのか。アイドルポイントって。まあまあアイドルってやっぱざっくりしてるんで、自分なりに。あ、そうですね。うん、捉えながら。頑張って。なんかゆるっとしてるのがいいとこですもんね。ゆるく、ゆるく、あ、この時ポイのってことですな。そうそう、ちょっと私たちなりにアイドルポイントを獲得して、はい、今回も頑張っていきたいと思います。それでは行ってきます。行きます。パラダイス12突入したということで、今回美しがおきどきでございます。朝一番ですね、バラエティコーナーに1台なんですけども、導入となったジュオをちょっと打ってみようかなと思ったんですけども、107番ではもうすでに埋まってまして、でその後転生、こちらも万代、そしてサラリーマン番長、こちらも万代で、私が挙げてた3候補、3つの候補がですね、すべて朝から万代だったということで、もうとっさに取ったラスト1台のおきどきが、なんと光りました。開始中ゲーム、投資1本、投資1本で光りました。他の台を見ても全体的に早いゲーム数で朝一番当たりを引いているので、まあ、前回リセットでもおかしくないかなという感じです。アイドルポイントとサバイスポイントとミニゲームポイントで、この3つで合ってますよね。なんか豚さんすごい、なんだろう、ハキハキ、はい、え、そんな感じだったから、ブタさん、はいはい、そうです、はいみたいな。生まれ変わりました。前のね、ブタさん結構なんか自由奔放でへへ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 みたいな感じだったんですけど、あ、シーズが変わったらやっぱ気持ちも、あ、なるほどなるほど。ブタさんもすごいハキハキとお話しされていらっしゃるので、私もですね、最近よく言われているんですけども、ハキハキ喋れるように心がけて、おいハンドル心がけてちょっとやっていこうと思います。いやいや、ちょっといらない、恥ずかしい恥ずかしい恥ずかしい。
いや、ポイントもらったら流れるってことですよ。ちょ恥ずかしい、終わった。私マジでメンバーの中で圧倒的なアイドルと程遠い存在なので、ちょっと女子らしさとか出せないんです、恥ずかしくて本当に。さあ、そんなアイドルについてお話をしている間に、10ゲームで当たったビッグボーナスが終了しました。ここから32ゲーム間一発天国キャッチしたい。あ、ハニーハニーなんか分からんけどアイドルっぽい当たり方しましたよ。ハニーゲーム数がどうでしょう。ハニーなんて呼ばれることないですから。ただアイドルはたまにね、ファンの方にハニーって呼ばれたりとかするタイミングがあったりなんかするって風の噂で。イエーイ、ビッグボーナスありがとうございます自分のなんだろう、可愛さとかではポイントもらえる自信がないので、ちょっとそうそう、もう恵まれてますね。でもなんかこういうとこじゃないですか、アイドルって分からんけど、かなちゃんもアイドルなんでね。こんなかなちゃんの話でアイドルって言って、かなちゃんが光ったら5ポイントくれるって言った、そのゲームで光らすっていうところは完璧今ポイントラフみたいになってますけどありがとうございます。いや、かなちゃんのおかげです。ドキドキのアイドルといえばかなちゃんですからね。じゃあ、今回も私はこちら大好きな魔法少女マドカマギカで頑張っていきたいと思います。もうギリギリ、ほんとあっという間に埋まっちゃったんで、今回もギリギリ取れたからテストが成功したかじゃないですよね。どうなんだろうな、朝一の状況とか全然見れなかったんですけど、もう結構見慣らし入ってる。もうこのね、朝一で当たって入ってくれる、もう理想。ああごめんなさい、追加取りこぼした。おい、京子ちゃん来た。何色、白か緑、微妙、発展大事。うわー、これ危ないパターンの発展しましたね。京子ちゃんまで行ってクリーンに行ってくれたらいいんですけどね。今のもチャンスアップは一応、あ、これは強い、このチャンスアップは強い、いけ、おお早かった。うわー嬉しい。アイドルポイント、アイドルポイントのチャンス、ボーナス確定。え、ちょっとアイドルポイントまだ分かってないんですけど、アイドルポイント、え、始まり、あ、アイドルに恥じらいは厳禁ですね。そういうことか、厳しいな。ぶりっ子とアイドルは紙一重ですか。普段からブリッコブリッコ言われてるんですけど、ブリッコと、あ、まあそうか、じゃあ今日はちょっとブリッコにアイドルテイストを付け加えて、照れが良くないですね、照れが良くない。もう
怖いんですよ、これ一生懸命アイドルっぽくやったら絶対、絶対何かしらブリッコっていう。本日3度目のビッグボーナスです。ビッグ落ち390枚。朝一投資1本で1000枚獲得できたら最高の展開に1日持っていけるので、続けたいところ。30ゲーム ラスト、うっしゃー、これはチェリーどうなんだろうね、ちょっと分からんですけども、32ゲーム目で当たりました。チェリーかもしくは天井か。540枚、バフーン。何ゲームで当たるでしょうか。
最近も本当罰ゲームが嫌で嫌で、なんか全力注いでません？やっぱり最近罰ゲームに対する意気込みがすごくないですか？いやいやいや、なんかなんなら一番気合が入ってるポイント罰ゲーム、めっちゃしかもスタッフさんとかすっごい楽しそうにその罰を受けてる姿見てて、みんなド S が過ぎるんじゃないかなって。さやかちゃんは戦うの怖くない？世の中そんなもんですか？最近ね、いろいろと変化があって、私の中で感じやすいんですよ。結局やっぱ30が行き着くアイドルのアイドル像っていうのは同じでしたね。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。